はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターホースポケットを始めていきたいと思います。さてですね、今5月の1週、ベスト体重が472キロだったんじゃないかな。そうですね、472キロ。というわけでダービーがあと何週だ、あと4週ですね、こちらに出してみたいと思います。あ、なるほど、まだ成長は遅めなんだ。気象は改善させたいよね。ほら、アスクトバツイベントあるんだよな。シャーガーの絵がもらえるということで、これはもう頑張っていくしかないですね。3.7倍、3番人気。嘘、これはまずい。後ろから2番手ですね、カタノハービン。スタートは A なんですけどね、この馬。さあ、結局は後ろのままだ。これは苦しいぞ。これは第5三。どこに、ま、あ、全然来ない。足は伸び、あ、でも伸びてきたぞ。届くかな。あ、2着前来た。よく追い込んできたよ。なんか控える競馬、というか、差していく競馬も合うのかも。今度は4番手。スターター良かったですね。これがどうなるか。まだ4番手グループ。ここから伸びるかな？お、剣族には伸びていっているが、やっぱりまだまだずぶいよな。あ、でもいいよ。なかなか。さあ、オペラハウスがこう、これ一気に監視にかかった。3着か。
続いてデイリーガチャ。さあ、シャーガーをいただきました。シャーガー SSR ですね。シャーガー初ですね。おっと、ありがとうございます。瞬発力上げたい。おっと、距離適正判明しました。まあ悪くはないですね。人参で回復させないといけません。と残り1周で調教か。スタミナか調理式回復か気象改善かスタミナ行こう。これはですね、4キロの餌を手に入れ、疲労回復させないといけないのか。じゃあこれですね。さあ、レースの週です。これでダービーへ出したいと思います。オルフェーブルか。竹豊は騎乗馬ないですね。他は有力馬ではノリがないのか。ノリ乗っけてもいいけどな。まあ、ノリにするか。絶好調ということで。はい。東京優秀日本ダービー行ってみましょう。2.2 倍、一番人気ですね。オルフェーブルが1個、20丸を取っている以外は全部にこちらが取っております。まあ、距離が伸びると、こちらの方が向いてるっていうのはありますよね。一番このクラシック距離が向いてそう。馬券は買わずに行きましょう。そうか、後藤弘樹ってまだいたんだ。
さあ、ダービーです。さあ、5枠6番、いいスタートですね。3番手つけました。自然の位置からすぐコーナーに入るからやや縦長、上がってる。そしてその後ろから同線だ。デボネア1番クインバリアシオン、その後ろ3番オルフェーブルがぴったりなんか見てるような感じですね。むっちゃ見てるよ、むっちゃ見てる。あ、意外とペース速くない。中山ライトはサツキ賞2着か。不気味ですね。さあ3コーナー、前が意外と残んじゃないのこれ。さあと仕掛けどころだ。中割ってきた。さて、オルフェーブルはそんなに伸びてない。こっからかな？デボネアが伸びた。なんか、ああ、でも、粘れるかな？うん、粘りました。2冠達成。やりました。1000枚。厩舎レベルも上がりました、また。次走は神戸新聞杯出ましょうとやってます。まあ、実際は、WBC 出るんですけどね。ありがとうございます。おっとメロンが、でこれで放牧をします。はい、というわけで型のハービン、ダービーもね、横綱相撲で、勝つことができました。まあ、しばらく横山紀弘で、鞍上で使っていきたいと思います。はい、スターホースポケットお送りいたしました。いつものことですが、チャンネル登録、高評価、コメント、SNS など拡散お待ちしております。ブログ、ツイッター、説明欄にアドレス記載しております。最後20秒に流れる関連動画、動画プレイリストの方もお時間ありましたらご視聴お願いします。はい、ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。